ああいう感じで、ちょくちょくここは見えますね。多分この夜の中にだいぶいますね。ここにギルネストがあるんで、多分このギルネストを狙いに来てて。はい、ここにあります。多分このギルネストを狙いに来てるやつが、ここに集まってないと思います。難しいですね。なんか、やっぱだいぶ釣られた感がありますね、最近だけで。でっか、めっちゃでかい、めっちゃでかい、めっちゃでかい。60ぐらいあります、こいつ。多分、あげたらでかいです。でっかい、60ぐらいある。やった。ギルフラットでした。多分ごっぱちですね。でか。多分ごっぱちですね。でも60ぐらいあるって言ったけど。オッケーですか。ありがとうございます。サイトでした。沈めたら普通にノーアクションで浮いてました、ここに。でかい。かかります。多分58ぐらいですね。6はないですね。口はでかいです。だからでかく見えたんですよね、多分水中で見たときに。ツッコミやばかったですね、でも最初の。立って口閉じて、あ、やっぱ57とかですね、やっぱ57ですね。はい。それで6なる。はい、57でした。ああ、でかいけど。すげえな、クレーターさん。いやー、よかったです。でかい。よー、ゴジャップ。ギルフラです。でかいです。あー、ゴジャップ。50センチぐらいはありますね。はい。あー、でかい。あら、今日いいことがあるわ。もう完全にギルフラットバスですね、これは。いや、ハマるって恐ろしいな。前のバスデートもそうですけどね。もうパターンがハマるっていうのは、ほんまに、やばい。釣れすぎやもん、こんなん。半端ないって。こいつでかいな、めっちゃでかいの、ね、おる。今、60ぐらいの。こいつ60ぐらいあります。見えてないと思うけど、カメラには。おー、やがった。
うわ、でかかった今の。これね、ギルフラがなくなったら僕の時代が終わるんで、ギルフラはなくなってほしくないんですけどね。いつもやったらパッケージごと持ってくるんやけど、今回持ってきてないから。でかい、めっちゃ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 でかい、55ぐらいある、超でかい。反応してへんか。そう甘くないか。うん、でかかったっすよ。うわ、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 取れた今の。あ、ダメ。でかい。じゃあ、でかい。55ぐらいですね、多分。あ、55は多分超えましたね、これ。でか。ジャークというか早巻きでバーって逃がして、止めて、でかいっす。多分まだ55ぐらいあります。顔でかいですね、かなり。やっぱギルフラやばいですね。あー、えぐ。あの夜に沈めて、ボトムつけて、グリグリ巻いて、持ってきて。同じパターンか。はい。痩せてますけどね、全部。いや、この、でも、この周辺いいですね。めっちゃいますね。しかもでかいですね、全部。ただ、ギルフラ。55ですね。はい、3本目のゴジャップ。いや、ギルフラやばい。ギルフラやばすぎ。はい、ギルフラットをこういうヨレに投げて、沈めて、まずボトムまで落とします。で、今、ギルフラットのセッティングはマス張りセッティングで、ネイルシンカーが 1.8g でやってます。で、ボトムまでついたら、ぐりぐりっと巻いて回収。この時にバスがついてくるんで、こう、まず投げて、ボトムまで沈めます。んで、ボトムに着いたらラインが止まるんで、その時にグリグリと巻いて、で止める。この回収っていうか、浮上アクション。ボトムに着いたギルフラットが一気に上に上がることによって、その浮上アクションでバスが反応するっていう感じで、で、急にビタッと止まるんで、その瞬間に食います。まあ、これは結構ね、クランクとかでピックアップ寸前に食ってくるバスを釣る時の術として、グリグリグリと巻いて、手前で浮上アクション。刺すと
そのなんていうかストップアンドゴーで食うっていうことがよくあるんで、それを今ギルフラットで演出してるっていう感じです。でクランクと違うのが、クランクは止めたら浮いてくるけど、ギルフラットは止めたら沈みます。で沈んだ先に岩の隙間があるんで、岩の隙間にね入るギルを演出できてるんじゃないかなと思います。このね岩の隙間にギルフラットが入ろうとするんで、多分その前によし食ったれみたいな感じで食ってるんやと思います。まあこの釣りだけ圧倒的に反応がいいんで、ギルフラットはとりあえずもう餌ですね。やっぱりまあ、ちょうどこれね見てたら、まあ映像では多分映らないと思うんですけど、ギルフラットサイズのギルがねもう死ぬほどいるんですよね。もう山ほどいるんですよ。で、まあ、こうやってボトムに沈んでグリグリっと巻いた時に、そのギルたちが一気に散るんですよね。そのギルが散った動きで多分バスにスイッチが入るんですよ。でそこに、ちょっとこう生めかしい動きをしているギルフラットがあって、そいつが石の中に入っていくと、多分それで食ってると思います。ギルフラットをただね、ぐりぐりっと巻いただけで、あんなにスイッチ入らないと思うんで、まあその、多分ここにいっぱい溜まってるギルもうまいこと使えてるんじゃないかなと思います。まあそんな感じでさっきからね、まあ57、51、55と、5ジャップ3本釣れてます。その他にもね、さっき食いミス1回あって、そいつも50アップでした。55ぐらいでした。まあとりあえずね、ギルフラットはめっちゃ釣れます。で、やっぱりマス針セッティングがいいです。安心ですね。食ってすぐアワシ戻るんで。30後半、まあ、40もなかったんで。あ、でかいの浮いてる、でかいの浮いてる。でかい、でかい、でかい、でかい。でかいわ。でっか、後ろのでかい。後ろのめっちゃでかい。めっちゃでかいぞ、あいつ。でかい方が食った。よっしゃ。お、5ジャップ。やった。またしても5ジャップ来た。ギルフラットやばすぎやろ。ただ、ギルフラットちぎれた。手持ちがね、今日はギルフラットあんまないんですよ。で釣れすぎて、困るぐらい釣れるという。いやー、ちょっとね、ギルフラットまた飛びましたね。いや、ほんまにギルフラットやばい。もう一匹しちゃいますね。おお、綺麗。しかもこいつめっちゃ柄綺麗。ちょっとね、火当たるとこ行きましょうか。いや、柄がすごい綺麗なバスなんで。ほら、かっこいいバス。やったー。うわーごがっちり。マス針セッティング、最高。まぁ、ちょっとね、やっぱ飛びやすいですけど、飛びやすいけど、フッキング率抜群なんで、いやーマジでやばいな、これギルフラット。前のねバズベイトに引き続き、今回はギルフラットの巻きっていう感じですね。よっしゃ。はい、メジャー張って口閉じで、うん、50ちょうどですね。はい、口閉じてちょっと開くんで待ってくださいね。はい、50ちょうどです。ジャスト50。やった。こいつはアフター回復してて綺麗なバスですね。よっしゃ、ありがとう。このサイズが一番賢いですね。ただいま、こいつら一番釣れないです。お、でかっ。 やってもた。最悪や。気づかなかったです。5ジャップいました。ガリガリの。でももう姿気づかれたんで。あ、あいつもいますね。新しく来ましたね。もうちょっと長いやつがおったんですよ今。どっか行きましたね。色真っ白のガリガリの、あ、あれですね、あれです。あ、見た。バスか、これ。バスです。
クタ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 。わ、タクタクタクタ。わ、吐いた。あれは忘れないですね。楽しい今の。で、5ジャンプですね、長さは。すごかったですね、今の。シマギロみたいでしたね、今の。もう多分噛んで、あーもうルアーやってなってるはずなんだ、あいつ。ただかなり細いですね、あれ。長さは長いけど。あ、また見た。でももう多分食わないですね、あれ。あ、行った。あ、行った。よっしゃー釣れましたね、ガリガリや。ガリガリですね、でも。いや、でこんな感じで多分釣れるやつがいるんですね。でかいやつほどアホですね。はい、取ってもらっていいですか。はい、適当。しゃ、多分5ジャップは5ジャップですね。サイズはもう